人生版タイガーファンディング志願者募集中、詳しくは概要欄から。それじゃあ、質問いきますか。ジャガーさん読みますか、一応。いや、無理です。え、なんでなんで、ネタ来ない、多分ダメだと。でもまあ、せっかく皆さんね、ちょっと楽しみながら、はい、一応見てみましょうか。まあ、来ないかもしれないけどね。さあ、JJ 君はお医者様にならないの？ならないんですよね、これが。なってほしいんですけどね。発熱外来の看護師さんも患者さんから移されないように、患者さんはたくさんいるのに看護師さんは貴重な人数なんだから。まあそうですよ、それはね、対策してますよ。だってジャガクリニック未だに防護服着てますよ、フェイスシールドしてますよ。はい、判定の結果出ました。来ました、ジャガさん。判定の結果ちょっと聞いてきたら、はい、後で出るそうです。おお、皆さんよかったですね。ジャガさんありがとうございます。試合のこととか話したら、はい、やったらだからもう見た側だけで話してくれって言われて、うん、まあ、思い出すも、もちろん嫌そうなんですけど、はい、顔だけ出してくれて、はい、よかったです、はい。来週は新年、1月6日になりますけど、これ JJ 君まだ出れますね。出れます。よかったです。いや、 JJ 君最近出てくれるね、嬉しいね。はい、もう、うん、もうすぐ出なくなりますけど、はい、寂しいこと言わないでね。はい、リュウチョティさん、JJ 君のクリスマスはどうでしたか？あ、25でしょ、ね、そうですね。まあ、24日は家にいましたね。いたね。あれ、25出た？あ、出たやん。そうだ、親父と飯食いに行ったんだ。え、家族で。家族でね。家族で飯食いに行ったの、そうそう。酒場行きましたね。行きました。それで、はい、うん、写真撮って。写真撮ってね。うん。写真撮ってインスタに出したら、うん、スポーツ報知さん、色気がダダ漏れ。ね、そんなタイトルで。ああ、私のやつね。色気ダダ漏れ。あ、サングラス、あれした方がいい。うん、サングラスをかけてね。しようか。すごいね。JJ 君、その割にはなんで彼女できないんでしょうか。まあ、かっこよすぎるから。投稿に。あ、かっこいいね。いいっすね。ありがとうございます。あ、アーティストみたいですね。いやいや、本当にそう思いますね。てか、お父さんもこういう風に似合うサングラス欲しいね。ナナムーンさん、仕事休みの日、うん、診察してくれる病院もっと増えてほしいです。ラスヤジェジェ君、ジャガーさん待ってますですよね、うん。いや、だけど僕はね、10年後はジャガークリニックの診療体制が一般的になってると思いますよ。いや、そういう時代来ますよ。だってね、ずっとね、もう病院があり、この患者さん病院に合わせる時代だったでしょ。でも今度は患者さんに病院が合わせる時代、これ来ると思います。だってこんだけ世の中変化してんのに医療関係だけ変化しないってありえないでしょ。そうね、と思いますよ。せいじさん、はい、埼玉新都心ジャガークリニックは他の医院が閉まった時もやってくれているので、うん、とても助かって心強いです。ありがとうございます。先生ありがとう。いやいや、もう本当そういうためにやってますから、地域にお住まいの方々に言っていただけますよ。本当に今までどうしたんですかって聞いたら、我慢してましたって皆さんおっしゃるんですよ。それはちょっと違わないかなと僕は思いますね。やっぱりね、困ってる時に見てくれないとね、こう、どうしました、どうしました？いや、ちょっと。チーム200キロのポーズ？みかさん、先生は訪問診療など考えてますか？考えてません。もうそこまでできません。首が回んないと。もう手が回らない、そこまで無理です。で、訪問診療って今いっぱいあるじゃないですか。僕があえてやらなくても他は当たってくれる。いやいや、いっぱいあるからやる必要ないと思ってるんですよ。でも今みたいな僕の新クリニックみたいな診療体制はありますよ。ありますけど、まだまだ少ないので、はい、これをやっていくべきだと僕は思ってます。まあ、ジャガークリニックは、はい、もうさっと、はい、サクッと、うん、サクッとで言えば、なんとうちの佐久長聖高校は男子駅伝が優勝いたしました。全国優勝おめでとうございます、はい、せーの、いいね。そうなんです。いや、素晴らしいじゃないですか。これ実は、うん、ちょうど優勝した日に、はい、私が LINE が来たんですよ。はいはい。ニュースだぞと。うん、ニュースだぞ。もうニュースですよ。来まして。はい。それの時はちょっと記憶無視したんですよ。なんでやねん。一旦それだけで。はい。何かなと思ったら、うん、お前ちょっと聞けよと。はい。佐久長聖高校の男子駅伝部が、はい、優勝したんだ。うん。しかも大会新記録。大会新記録出たと。うん。送って決めました。はい。そして私が何で送ったか。うん。あ、そうっすか。ほんとね、軽いから反応が。普通はですよ、母校がそんな全国優勝した、イエーイじゃないですか、普通は。うん、しかもね、
僕は思ったんですけど、まあ、京都でねあったんです大会がね、うん、もっと応援行きなさいよ皆さん。あ、ね、野球の時ばっかりじゃなくて行きなさいよ応援に。応援が集まんなくて今回応援なんかなしですみたいなね、うん、モチベーション下がるじゃん選手。でも逆にそれ逆境になったって考えると、ね、うん、悔しくて、はい、なるほど、そう、応援は誰も期待もしてねえんだなと。でもさ、今回見たらすごいんですよね。5人だったかな、1万メートルの記録が半端ないやつらが5名そのチームに入ってて、うん、そりゃ優勝するよね。いやでもね、最強じゃないですか。いやすごいなと思うし、はい、まあ、頑張ってほしいなとは思うんですけど、はい、別に私のことじゃないから、ね、いやこれはこれは普通は仲間だから、母校の仲間が活躍して嬉しいじゃないですか。いやだって関わりもないし、むしろ先輩後輩とかっていうかしたらさ、はい、いや別によその人がなんかね、オリンピック優勝した後と同じじゃない？全然違います。全然違う。ただ日本人が活躍したら嬉しいじゃないですか。そうでもない。いやいや、なんか嬉しい。さっき井上尚弥のこと言ってたじゃないの。あれ私は格闘技好きだから。大谷選手だって嬉しいじゃないですか。それ野球好きだから。なんやねん、もう駅伝嫌いかわ。いやでも駅伝はちょっとマイナスいうのもあると思うよ、正直言うと。だってプロになってもその大して金にもなんないしさ。いやだけどさ、こんなに努力して努力して頑張ってるわけじゃないですか。私みたいに卑屈で、その、はい、駅伝に対してね、魅力を感じた男は、うん、何のためにやってんのかっていうふうには思ってしまうんですよ、やっぱり駅伝。あ、そうですか。うん。だから結局なんか、エゴとまでいかなくても、うん、なんか自己満のことが多いんじゃない？いいんじゃないですか、自己満で。いや、いいと思うけど、うん、それに人生かけて、うん、将来どういう仕事つくのか気になりますね、でも。うん、サラリーマンですよ。あ、いいじゃないですか、それでも。でも結局なんか飲みの場で自分高校で、そうよ、言えるじゃないですか。駅伝優勝したんだよね、全国優勝したんですよって言えるじゃないですか。言ってみんなへえじゃない。いや、へえじゃないですよ。お、すごいのになりますよ。しかもこれからね、きっと箱根駅伝出る人出ますよ。あ、大学、大学行ってね、箱根駅伝の選手出ますよ、佐久長聖高校出身。いやー、ほんと素晴らしいと思いますよ。だって頭もいいしスポーツもできる学校って全国ほんと数校しかないんですよ。智弁和歌山だったかな、うん、それから佐久長聖ぐらいじゃないですか。他はご存知でしたら教えてください。すごいよね。まあ慶応とか、あ、そうね、慶応もすごいね。慶応も確かにすごい。ちょっとありえないぐらいすごいね。だから、うん、まあそう、うん、でもあれっすね、なんかうちの部活一番強いの、はい、駅伝と女子の柔道とかが一番強いのかな、確か。その女子柔道じゃあ全国優勝ですか。全国優勝、いやそこまで見てないけど、うん、でもそれ排出したみたいな話聞いたけど。あ、本当ですか。見たと。すごいね、それも。だから結構強いんですよ。もうちょっと盛り上がったらいいね。女子サッカーもなんか今年なんか、うん、なんていうかね、驚くぐらい強いみたいな。マジ話は聞いた。あ、そういえば海外遠征いつよね。入ってる、入ってる。すごいよね。マイクさん、いいところを就職して会社の社会人マラソンチーム所属できますよ。大学の陸上の監督とか。ああ、でもこれでもやっぱジェネギアというか、なんかその単純に私一個人の話かもしれないですけど、駅伝って見ててなんか面白いかなっていう。だってな、長いしさ、感動するんですよ。あと応援行ってもさ、うんうん、そう、一瞬で走り抜けるからね。だからこ確かにね、あ、頑張ってねーって言って、こうバーって行っちゃうからね。行っちゃうから、まあ確かにそうなんですよ。えみたいな、え、もう終わりみたいな感じで、野球ってずっと入れるしさ、うん、スタンドに入れるからいいけど、すぐ終わっちゃうから、ね。いやだけどさ、そうは言っても箱根駅伝半端ないよ、応援の人、こう沿道に。全員頭おかしい。いや、おかわい、なんてこと言うんだ、お前は。さあ、ジャガーさん、何分から出てくれますかね。わかります。まだですかね。見てはいるんですよね、ライブ。ああ、そうですか。じゃあ、まあ、そろそろかな。ダオティアンさん、うん。佐久長聖、ジェジ君通ってるので、応援していましたよ。ああ、嬉しいじゃないですかね。もう、JJ パワー、JJ の影響、出てるじゃないですか。まあ、裏を返せば、私がいないと応援されないっていう。こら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 、おかしいから。そんな風に考えるのおかしいから。そう、たすきを渡してね、いや、ほんと感動するよ、ほんとに。必ずドラマがある。例えば、あれ8人か分かんないけど出るわけですよ。1人ぐらいはなんかね、トラブルがあるんだよ、道中。例えばもう、なんですか、走れなくなったりとかね。もうフラフラになったりとか、たすきを渡せないとかね。途中で棄権しなきゃいけない。みんなに迷惑かけるわけじゃないですか。でも泣くわけよ、その人はね。もう泣く。落ち込む。青春ドラマじゃないですか。この昭和の人大好きね。それでは別にドラマでよくない？普通に見る。え、だからそれ作り物でしょ。それリアルだから、駅伝は。でも、うん。そう、必ずしもうまくいくといかん。おかんやね。いや、だからね、佐久長聖まあ強かったと思うけど、もしかしたらワンチャンね、途中で誰かが棄権しなきゃいけないとか、
そういうドラマあるかもしれないんじゃないですか。ああ、まあ、今回は多分完全勝利だと思いますよ。うん、せんべい食べたくなりますよね。先生とちじくんのコンビは絶妙です。まあありがとうございます。よく言われます。まあまあ、よく JJ 君と話しますよ、本当に。よく話します。まあ、ここ最近やな。そうですね。ここ最近ですね。いや、今日ね、実は親友がお子さんを連れてね、2歳半のお子さんを連れて、今日プロレス会場に見に来てくれてたんですね。うん、で、もうね、その親友がもううるさいと、もう、な、もう動き回って大変で、もう、本当にね、殴りたくなりますよって話をしてたんだけど、それが子育てですよ。それもう僕ね、今や絶対やっといた方がいいですよ。僕やらなかったから、もう8歳ぐらいまで息子とほとんど話もなかったから、うん、あの息子からも今も言われるし、僕もちょっと後悔してますね。まあもうちょっと関わるべきだったかなと思うけど、その分今ね関わって息子と積極的に接してますからね。まあここはいいなと思うんだけど、やっぱり恨み節言われますね。いや絶対そう思いますね。さあ皆さん、ジャガーさんが登場です。お願いします。はい、じゃあジャガーさん、まあ、今日のね、試合おめでとうございます。ありがとうございます。ねえ、だから疲れてますか、やっぱり。いやー大変だ、ジムにやってねえ、本当にもうそれ多分今日20回ぐらい言ってますね、うん、大変だった。いやーそれはそうでしょ、私倍ぐらいの体があるの。ねえ、その上年取ってんだからですわ。いや、しかも、早い強いデブってあんまりいないよね。そう、どうせ体大きいんだったら、うん、スピード遅くだったらさ、うん、やるようがあんじゃん。ありますよね。中ないからね、中途半端に早い。早い、これは本当に今日は困ったね。そんでパワーあるので、うん、弱点を探すのが大変だわ、やっぱり。いや、だけどさ、やっぱりさ、尾崎さんとのペアは強いね。いや、やっぱりね、こんだけ長く経験してるから、なんかやっぱ見つけるんだね、勝機をね。いやだから、それやっぱ、ね、キャリアと思う。キャリアですね、プロレスはそういうもんですね。褒めてもらってるけど、だんだんさ、引き出しがいっぱいあるからね、はいはい、っていう話も今日取材でしてるけど、それがあるから、うん、勢いとパワーを勝る何かがあったから、うん、でかいよね。だけど本当それを試合中に探すのも大変なのよ。戦闘音っていうかな、U の100キロ超えのボディアタック受けて、どんな気持ちなんですか。痛くないですか。痛いんじゃなくて、ああいうものは苦しいの。苦しいよく肋骨折れやがったよ。それ鍛えてるから、そんな乗られた瞬間ふーって息抜けば折れる。折れるわ。折れないってか、折れるって。ああ、抜けたら、あ、息を抜いた時に折れるんだよ。あ、今日これ会場に来られた方かな、エオニさん、ジャガーさんの上に飛び込んだ時、重さで潰されてしまうんじゃないかって心が痛かったです。それぐらいすごかったです、今日は。あれ一発受けるだけでも大変なのに。それは向こうだって、元チャンピオンだって。あ、そうなの。うん、あら、取られてる中周り回った正しいと。あらららら、それ絶対、ね、元チャンピオンとしては絶対勝ちたいじゃん。勝ちたいよね。こんなばあさんからもう本当にやりたいよね。お前が言うな。すいません。いや、すごいね。いや、ほんと、ジャガーさんと JJ 君そっくりですね。そうだよね、すごい似てる。髪型も似てるのかな。くちゃくちゃ食うなっつうの。いや、そしてジャガーさん、ジャガーさんも今日あれですね、 JJ 君にキスしすぎましたね。ジュッて裏切って、もう疑われましたね。ジュッジュッジュッてしただけでしょ、3回ぐらい。な、何をお前に言ってんだお前は。ジューされなくなったらおしまいなんだ、バカ。見てみ、昨日したら。ジューしようともしてねえから。あ、いやでも今日ね、尾崎さん顔がまあ赤いまま外歩いたら恥ずかしいね、あれちょっとね。本人赤いという意識がないなかったんだね、あれね。毒切りが顔についたまま動いてましたね。まあ、自分がやったやつの毒切りだからね。すごいね。結構取れないみたいだね。うん、でも尾崎さんシャワー入ってたって言ってたけど。あ、本当？それでも取れないんだ。いや、あの後に入ったんじゃん。いや、なんかその楽屋の前になんか話してたから、その尾崎さん今シャワーに入ってる。シャワーあるんですか、そこ。あるあるある。あ、あるんですか、これだけ。さあ、J 君さん、100万円もらったんですか。痛いとこ疲れたね。痛いとこ疲れましたね。これはまあ、年明けまた YouTube でね、まあ、考えたいと思います。あ、勝ったらね。そうですね。まあ、木下が考えるんじゃないですか。もちろんそうですけど、ね。あんた、私でも100万だからね。いや、まず、2人でですよ。誰で100万。当たり前でしょ。なんで100万ずつあげんのよ、こんな。尾崎、100万もらえると思ってる、自分が。
冗談じゃないです。もうそれはないでしょ、どう考えても。2人でですよ。ちゃんと50万くれるから。わけはうまく分けてください、それはね。いや、すごい、ジャガーさんもこんばんは、待ってましたの多いね、やっぱりジャガーさん。こんばんは。いや、ジャガーさん、でもあれですか、仕事納めですか。違いますね、明日もありますね。まだ明日も何時からですか、明日は。明日はディアノのアミスタなんで、川崎の。場所じゃなくて何時からですか。で、場所も言うべきじゃん。ちょっと13時。あ、13時から。明日は誰でやるんですか。来た人だけ分からないんだよ。忘れてますね。いや、覚えてるよ。あ、そうですか。だってディアナのやっぱり若手とかあれだけど、でも明日は綾子ですね、相手は。ああ、佐藤綾子ね。今日も仕事ついてましたね、佐藤綾子、うん、いい活躍するね。そうなのよ、クライスは、ね、いや、ほんと佐藤綾子うまいなと思った、ね、使えるのよ、使えるのよ。いやいやいや、もうセコンドの王者だね、あれね。ね、試合の王者じゃいけねえんだよ。いや、今日ね、実はJJ 君がリング上でリキュレーション渡して、その後の橋本千尋に、まあ何ですかね、いじるっての。おお、お前が挑発すんじゃねえ。挑発したんだよ、ケチョンケチョンにしてやるからな。お前が余計なことやったからバンバンやられてたんかよ。そしたら橋本は何て言ったか。なんでこんな向きなやつは。嫌だか知らねえ。いや、しかも JJ 君今日はセコンドつきたかったの。それぐらいジャガーさんを尊敬した。尊敬じゃないんだよ、ね、これ耳息強いからね。私がね、変なとこに絡まれても、そばでめったくそこん。そんなことあるんですか。あるの。あるんですか。変な子ファンとかも。あ、変なって言っちゃ失礼だけど、はい、ガンガン来る人いるんじゃん。あ、状況を考えないで、ね、ちょっとね、考えないでね、距離感なく、うん、うん、それをたまたまちょっと冴えたこと。ああ、JJ 君それあれですか、それをちょっと割って入って。いや、割らないんだけど、うん、あと一歩っていうところに。黙ってみてた。別に必要以上に密着するのよ、その人。そうだね。だから、まあ、ジャガーさんが言ったんだよ、はい、まあ、つまり近づいたから、はい、まあ、ちょっと近づかないでくださいみたいな話したから。寄りすぎなんだよ。だからいいけど、あれ言わんかったんでしょ、言ってたら。離れるって。そうだね。JJ 君でもそういうタイプですよね。あのね、今だとちょっともうでかいからあれだけど、はい、今でもって、3歳ぐらいかな、うん、4歳の時、はい、コンビニに一緒に JJ が前に歩いて後ろから行ったら、はい、前から出るお客さんの2人、お、ジャガーのことだって言ったわけ、はいはい、そしたら JJ まだ2歳、あ、3歳、そんなでかくない、これもうちょっと小さい。はい、はい、3歳ぐらい、はい、なのに、そんでその子たちに呼びつけにするな、すごいね、びっくりした。当てもそれびっくりしたん。おっと、でもまあさっきも言ってましたけど、やっぱりミリーキもあるけど、母親には勝ってほしいな、負けないでほしいな、まあ、それでもずっと思うよな、うん、だから今回は結構危ないと思った。思ったよね。